The enemy is just one guy! Just one! What? I can't make that out. Repeat! Listen, man! The enemy is just one goofy-looking kid!1分22秒、一人当たり6秒か。こいつを使うまでもなかったな。時期をもう存分使わせてやるさ。では次の目標はトンキン湾の艦隊か。いや、ここはもういい。時期にアメリカは撤退を余儀なくされる。全てはシナリオ通りだ。じゃあどこだ。日本だ。ほう、久しぶりだな。気は熟した。月の力が我らの手に収まる。その時こそ。面白い。実に面白いな。We're going down for a closer look. What the? この事件はアメリカ国内はもとより軍内部でも知られることはなかった。戦後の復興の証である東京オリンピックから5年、万国博覧会の開催を翌年に控え、とどまることなき高度経済成長の真っただ中にあった。この物語はそんな時代に始まる。部活の後片付けですっかり遅くなっちまった。それにしてもすごい雪だな。早く帰んないと晩飯に間に合わないぞ。ん？気のせいか。
そこから先はこの私が説明しよう。私は地球防衛機構イージス、その極東支部の司令長官だ。まずは突然の非礼を浴びさせてほしい。だが時間のない我々にはこうするより他に手段がなかったんだ。そう、君の心の奥底に眠りしゲートキーパーとしての力、疾風のゲートを目覚めさせるために。もうボールキーパーじゃなくてゲートキーパー。さっきあなたもその力を使ったでしょ。詳しい事情を説明させてほしい。我々と一緒に来てくれないか。では専用トレーラーが待っている。詳しい話はその中で行うことにしよう。だからゲートキーパー。悪いが説明は後回しになりそうだ。敵が我々の意図を察知したらしい。ここで足止めを食うわけにはいかん。生沢君、すまないが迎撃を頼む。了解です。あなたも出るのよ。どうやら敵はヒューマノイド型のインベーダーみたい。腕ダメージにちょうどいい相手だわ。とにかく私と一緒に出るの。ゲートの本当の使い方、戦いの中で教えてあげる。こいつは一体何なんだ。あっ、